どうも、桜井徹です。カルト・オブ・ザ・ラムの続きです。やっていきましょう。うん、進行はすごいたまるな。手伝おう。あ、みんな助けてくれるんやな。あ、みんなで作れば、はいや。いいね。よし、石材所ができた。じゃあ立花さんね。お？あなたね、作業ね、石。あ、けどもう石やってる人いるな。じゃあいいだろ。木と石いるな。あ、じゃあこれって1個と言わずいっぱい作りゃいいってこと？あ、きっとそうだな。椿ゲット。この収穫もさ、俺がやらなあかんのかな。常に。とりあえずいっぱい収穫はしてる。ベリーってすぐ育つんやな。あんまりいっぱいあってもしゃあないけど。何？どの教団にも所属していない者たちが庇護を求めているのですが、病を患っているのです。彼らを受け入れるべきでしょうか？決定。クエストを受け入れましょう。ちょっと待ってね。ベリー集めるから。うん。かぼちゃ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 。つばき。つばき植えましょう。はい。まあ、なんもないよりかはベリー植えてた方がいいか。よし、オッケー。さあ、いらっしゃい。メルブレナ、どうか助けてください。いいでしょう。さあ、お手上げ。うちのお兄様なんか大興奮やな。はいはい。よし、1位はトトノキさん。ちょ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 、はい。じゃあトトノキさんと、はい、これでいきましょう。と、死恐怖症。自分以外の信者が死ぬたび信仰を5失う。自分は死んでもいいということか。熱狂的な信仰。演説を行う離反者を無視する。うん、色変えよう。色ブルー決定。おお、ほんとだ、病気だ。ベッドで休みなさい。さあ、もう一人。ブブレさん、お手上げ。はい、来た。龍がさん。じゃあ龍にしよう。龍、いや、漢字っていける。あ、辰の字いけたな。じゃあ龍。はい、この子も病気でしょ。大変やな。ベッドで休みなさい。どうしようか。宣教師、悪魔召喚人。トイレってないの？このゲームにおいて。みんなのぐそするんですけど。清掃用具庫、治療所、屋外便所。来た来た来た、屋外便所。あ、あと2つ解放しないと屋外便所できない。何なのか。
土葬穴っちゅうのは開けとかないとあかんような気がする。まあそのね、村を形成する上で墓場っちゅうのは大事やと思うから、よし、俺も水をあげよう。そう、またさっき運行落ちてんの見たぞ。やっぱり、もう、んなの嘘そんだもんな、もう。よいしょ。よし、じゃあ、みんなが、ああ。みんなが寝てる間に、これ、かぼちゃってどれだ？これか。肥料をまきましょう。よし、オッケーか。あ、そっか、俺、立花さんに眠らない呪いかけたんだった。まあまあ、働けるだけ働きなさいよ。そしたらば、またちょっと、悪魔というか、司教を倒す一歩手、なんだこれ。おめえ何してんだ。うんぬん、美味しそうな生き物のにいい匂いがするよ。おいらはここにいようかな。おいらと君二人で分けても余るくらいいるし。信者から目を離さないようにね、お腹が空いた誰かさんに食べられちゃうかもだから。おいしそうな子たち、ただであげないよ。オッケー、ちょっと待ってな。後で助けてあげるから。うん、斧っていいよね。よっしゃ、お金、いいね。なんかこのゲームも金が重要だよな。一撃離脱やからやりやすいな、この。やめて、攻撃しないで。私たちは道迷った棚の信者なんです。私たちは偉大なる木創造様の指示を受けて彼が愛する洗脳キノコを探していたところでして、創造様はキノコにしか興味がないんです。おかしいと思いません？ですが到着した私たちは気がつきました。キノコの探し方なんて知らないと。でも手ぶらで帰ったらどんな目に遭うか。創造様にキノコを持っていけばあなたにお礼をしてくれるはずです。創造様は奉仕の洞窟にいます。奉仕の洞窟、はあはあ、うん、別にこの頃はほっといてええんか。わーわーって言ってる。まあ異教徒はみんなね、うん、死刑。その奉仕のなんたらっちゅうのはおるんやな。オッケー。なんだこれ。お？五芒星の5つの頂点、破滅を示す5つの兆し、横に並んだ5兄弟、5中の神と1つの墓。お前の手を煩わせるつもりはなかったのだが、シャンムラ、赤き王冠の力が増している。奴自身の手では不可能だったことを、こやつは成し遂げた。すでにレイシーが殺されたのだ。5は4となり、4は3となり、2となり、1となり、そして1は無となる。シャンムラ、休め。この問題は我々が対処しようだろう、空回る。ああ、もちろんだと思う。妹よ。妹か？おい、貴様、赤き王冠の器、我に媚びを垂れるが、いさまなくは後悔することになる。断る！まあよ、いやでも媚びを垂れることとなるのだから。あら、信者いなくなっちゃったわ。なん、陰気なことすんな。
全部なんか戦いに切り替えられたんやな。ここら辺の取ってなかった。よいしょ、よいしょ、オッケー。お、タロット。体力回復時その効果量が2倍になる。体力回復効果2倍。お金ゲット。なんか追加でもらえそうなのはここか。あ、お金で肉が買えるのか。これなんだろう、これ行ってみるか。進行もらい。オッケー。さて、こっちか。ゲットゲット。どっちから行くか。よいしょ。オッケー。こっちがさ、合ってる道やと思うからこっちに行こう。お、タロットや。何くれんの？あ、なんかこれの方が良さそうやな。冥界よりも、冥界よりの賜物？よし、な、行こうか。王の5か炎のマダン。斧でしょう。あ、吸血の斧だったんだこれ。まあいいや、こっち。ああ、ハートを1個失う代わりにタロットもらえるっていう道やったんや。なるほど。結構リスキーやな、それな。確かにハートとなんかがなってたな。彼は他の兄弟の誰とも違っていた。他の者どもが司るのは流動なる者、すなわちコニトン、飢饉、疫病、戦争、彼らにとって万物は変化すべきものであった。されど彼は不可避にして不変なる存在、抵抗は無意味、すなわち待ち受けし者。新しき招き、古き制約や原種のちぎりを交わそうとする彼の願望は実に異常だった。何言ってんだこの人。伝統は変わらず、願望は強まるばかり、疑心は信仰を真っ二つに引き裂いた。うん？どういうこっちゃ。わお、ふふう。ほっ、よいしょ。
おいしょ、ねえ、いいね。うん、葉っぱがいっぱい手に入る。こっちが正しい道かな。あ、こっちも。オッケー。どっちが正しいんやろ。わお。よいしょ。いや。オッケー。こっちが正しい道っぽいな。じゃあ戻りましょう。戻って、うん、タロット、うん、追加でハート、これの方がいいやろ。これで生き残る率が上がるから、まああとはボスマップ倒しは終わりやな。おお、神聖なる波動と、うーん、なんか良さそう。イコルの海。さあボスだ。オッケー。意外と石はいっぱいあった方がいいからな。オッケー。え、あれ、石壊したかって石手に入らないのか。雑草は手に入るかな。やば。よいしょ。オッケー。なんだ、死神の一戦、破壊力抜群の近接攻撃、チャージすると威力がアップ。トゥルアの見て、こっちかな、死神の一戦。どっち行けばいい、こっちか。じゃあこの操ってるやつを倒さなあかんってことな。よいしょ。うわ、オッケー。結構苦戦した。よいしょ。おー、危ねえ。ああ。こっちが正しい道やな。あ、いや、違うか。道変わったな。あ、合ってたんか。さっき寄り道して、で、南か。エリゴス。
うわお、うわお。めっちゃ強いな。これちゃんと避けなまずいぞ。突進やろ。オッケー、ちょっと分かってきた。これも突進、突進やろ。いった、これはまとめて消すのがいい。よいしょ、突進やろ。よっ、蹴る、まとめて消す、突進、オッケー。ふう、何がいいかな。贈り物代か木か金塊か。贈り物代かな。ああ、それとも金塊か。金塊。よし、オッケー。教団に戻りましょう。うん、信者は一人増えた。器よ、我を崇拝してはいないのか。我からの寵愛を受けるため供物を捧げないのか。お前の教団に新しく供物箱を用意しておいた。そこに供物を捧げれば、偉大なる我がそれを金塊と変えてやろう。それを使い教団を大きくするといい。だが我はそう簡単に満足はせんぞ。同じ供物を捧げ続ければそれに対して与える金貨の量は減る。だが案ずるな、時が経てば価値は元に戻り始める。我にふさわしき供物を捧げをさせれば褒美を与えよう。なかなかバランスがむずいな。おお、供物箱。まずは、みんなのね、ベッド作ろう。何個いるんやっけ ?1。あー、足りないか。木が足りない。なんか大変だなー、この、カルト・オブ・ザ・ラム。大変よ。種が取れないこともあるんやな。ベリーは山ほど取れるな。収穫もやってくれたいな。ジュンジュンさん、どうしたの、なんか喋りたいの。さすが教祖様です。あなたはやはり神の使いだ。おお、愛が溢れてるね。ありがとう。おお、ほう、なんかとりあえず木切ってる。あ、ベッド作りたいんだよな。みんな寝る場所なさそうだし。ベリーが山ほどできるぞ。よいしょ。寝ない人いるよな。この村には恐ろしい。よいしょ。
まとめて収穫できたらいいのにな。なんか回転切りとかで無理なんかな。よし、かぼちゃ、かぼちゃは常に。育てたいですね。キノコ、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 キノコやたらとあるのでキノコ祭り。かぼちゃには肥料まいとこう。キノコめっちゃ取れた。洗脳キノコ、なんちゅうものを。キノコ、キノコ、ツバキ、ツバキ、ツバキ、あ、ない。ベリー、まあみんな起きたし、なんか勝手に水やってくれんちゃうかな。まあやってくれてるわ、いいね。じゃあ、みんなお腹空いてるか。じゃあ、なんかあげよう。雑草料理でいいかな？進行が下がっちゃうね。ダメだね。じゃあ、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。かぼちゃ料理。どうぞ。で、ベッドを作りましょう。1、2、3、3つ。あとはお、よし、何やりましょう。首かせ？何？首かせってなんだろう。あの首を、なんか罪人とかがね、動けないようにされてるイメージあるけど、宣教師とかやってみるか。使命、宣教師の使命にできるの？信者一人を。へえ、そうなんや。首かせは反抗的な信者を捕らえておくための場所。供物台、あなたを称える供物を信者が捧げるための場所。おー、いやいや、プレゼントボックスみたいなもんやな。はい、皆さんここに置くように。礼拝像、1、2、3、4、5、6、7、7つはあるな。 OK。あれ？君、まだ洗礼、洗礼されなかったっけ？はい、お手上げ。じゃあ、はい、りょうこさん、はい、りょうこさんに決定。ミールを変えましょうね。あー、ちょっとこの、いや、黄色ハッピーでいいやん。皮肉屋、レベルアップまでの速度が低下。従順、ああ、いいじゃないですか。決定。あなたね、どうしましょうね。農作地の世話して。はい、うん、うんちできた料理を食べるのが私の夢だったのです。どうか夢を叶えてくれませんか。いいでしょう。うんち料理をトトノキさんのために作ってあげましょう。うんち、うんち、うんちで作る料理ってなんや。これか、うんちの料理。はい、できましたよ。食ってるわ。
あ、目輝かしてる。ありがとうございます、教祖様。あなたへの信仰がより一層深まりましたか。ちょっと調理した鍋捨てましょう。そこからだ。まずは衛生観念がな。洗脳キノコいっぱい。おうおう、木がいっぱい。いいね。よしよし。うんち、あ、うんちないね。みんな我慢してんのかな。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 まあとりあえず10個もありゃええんちゃうかな。説教。ちょっとずつちょっとずつ説教をしていきましょうね。大群の呪い。オッケー。で、王冠は何？ああ、新しい教場を布告。どうしましょうね。食生活。皆さんのね、食生活って大事ですから、バランスのいい。断食？断食を宣言する儀式を教会堂で行う。3日間、信者は空腹にならず食事を取らない。祝宴。祝宴の儀式をアンロックする。信者にご馳走を振る舞うことで、信者全員の満腹度を完全に満たし、信仰を25ウール。断食。断食って結構ポピュラーな感じがするから。断食するよーみんな。というわけで今日から皆さん断食です。物食べちゃダメですよー。はい、食っちゃダメ。オッケー。よし、とりあえずはちょっといろいろ増えてきたかな。でベッドも元に戻り始めたと。はい、というわけで一旦またここで区切りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またよかったら続きも見に来てくださいね。ではでは。